こんにちは、新宿シャローム教会の真島です。今日はですね、聖書の話を少ししたいと思っているんですけれども、聖書は予言の書でありですね、また道徳の書でもあり、知識の書でもあり、歴史の書でもあります。多くの預言者たちがこれを書き留め、そして弟子たち、イエス・キリストの兄弟たちまでもがこれを執筆しました。そして私たちに伝えられているものなんですね。皆さんはこういうふうに思うかもしれません。身内や仲間の書いたものというものは自分たちに都合よく編纂されているんじゃないのか、でっち上げて作られてるんじゃないのか、そういうふうに思う方がいるかもしれないですね。しかしですね、この、イエス・キリストを述べ伝えた弟子たちのありさまを見るとですね、ちょっとそんなことは簡単に言えない、いやないんじゃないのかと思わざるを得ないのです。この福音書というものですね、イエス・キリストの生涯を伝えた書簡がありますけれども、それを書いた弟子たちはですね、その主張をどこまで言っても変えませんでした。イエス・キリストが救い主である、神の御子である、そのことをですね主張し、どんな拷問にあっても、またですね殉教のにあっても、その主張を変えることはありませんでした。12人弟子がいたんですけれども、12人の弟子の中で唯一殉教しなかったと言われているのはですね、ヨハネという人物です。このヨハネという人物もですね、すごい拷問にあったんですよ。それはですね、煮えたぎった油の中に入れられるというですね、もう天ぷら素揚げ、そういうような状態にですねなったんです。でもですね、ヨハネはその中に入れられ出てきたのに身に何の害も受けていなかった。むしろですね、出てきた時の方がきれいになっていたという伝説すら残っているんですね。そして彼は流刑に遭い、パトモスという島に流されていきます。彼らはそのような目にあってもですね、なお復活の主イエス・キリストを救い主であることを、否定できずにですね、天に召されていったんです。そのことを思うとですね、そんなのは嘘の延長でできるものではないなと思わざるを得ないのです。またですね、イエス様を十字架につけた人たちということをですね、聖書では書いてるんですけれども、その人たちはユダヤ人の祭司長、また律法学者、パリサイ人と言われる人たち、そのような当時のユダヤの宗教者たちがイエス・キリストを十字架につけていきました。彼らはイエス・キリストのことをどう記しているのかということは、気にならないでしょうか。私はとても気になるんですね。彼らはですね、ユダヤ人宗教者たちというのは旧約聖書を聖典としています。またですね、宗教者たちの伝書タルムードと言いますけれども、そのタルムードも聖典としているんですね。タルムードというものは当時のその律法学者たち、ラビと言いますけれども、律法学者たちがですね書き続け、そして6世紀頃に大体今の形にまとまってきた、膨大な書簡なんですね。さあ、この中にイエス・キリストは書かれているんでしょうか。あるんです。この中に書かれているイエス・キリストというものはですね、どういうふうに描かれているのかといったらですね、彼はイエスは悪霊の働きによって癒しや奇跡を行っていたというふうに書かれているんですね。これは聖書の中にですね、福音書がありますけれども、その福音書の記者も彼らはそのように言っていたと言っているので、それと全く同じことを書いてあるんですね。そしてユダヤ人の書簡の中にはですね、イエスという男はラザロというものを死からよみがえらせ、そしてその弟子たちはイエス・キリストの名によって奇跡を行っていたと書いてるんですね。私たちはですね、敵対者が書いているということを見るとですね、もうとても説得力を感じずにはいられないのです。なぜなら彼らはそのようなことを書いて何の得があるんだろうと思うからです。私たちはですね、このことからクリスチャンはとても励まされるんですけれども、一つですね、このことから言えるのは、イエス・キリストは復活の主であるということです。私たちの罪の身代わりとして十字架にかかり、死んで葬られ、よみがえられたこのイエス・キリストを信じ受け入れるのであれば、私たちは新しい人としてよみがえりというものを体験していくのだと聖書は語っているんです。ぜひですね、信じて
本来あるべき神の子供としてよみがえる、そのことを体験されてください。そのためにはどうしたらいいのか。それはですね、ローマ人への手紙という聖書の書簡の9章9節から10節、この御言葉がその鍵です。そこにはこう書いてあります。なぜならもしあなたの口でイエスを主と告白し、あなたの心で神はイエスを死者の中からよみがえらせてくださったと信じるなら、あなたは救われるからです。人は心に信じて義と認められ、口で告白して救われるのです。ぜひ、イエス・キリストを復活の主として、救い主として受け入れて、新しくよみがえる、このことを体験なさってください。そのことに同意される方は私と一緒にお祈りをしてください。私に続いてお祈りしてください。天のお父様、イエス・キリストの十字架を私は聞きました。イエス・キリストは私の主、私の救い主です。私は神に愛される神の子供です。イエス・キリストの御名によってお祈りします。アーメン。受け入れた方を祝福します。それでは失礼します。